やりがい、やっぱり美味しくできたというかな。美味しいです。あ、美味しいですね。暑くて白衣なんか着てらんないだからね、こっちだからね、この温度 38.9。昭和の終わり、俺27の時でね、俺今62だから何年目だ35年とかそのぐらいです。そっかな、そのもんだね。この施設全部もう30何年使ってるから、もう普通なら3回ぐらい取り替えてもいいってね、設備投資屋さんに言われてる。修理のたんびに言われる。おすすめは夏は冷やしと半チャンとか、冷やしのね2玉とか3玉とかが、でもね売れるのはチャーハンだけど、冬場はオムチャーハンが
冷やしとか交代でやって、オムチャーハンが冬場はあんまり暑くなると今度カレーチャーハンがよく出るかな。湿気の多い時とか、カレーのねチャーハンっていうとチャーハンにカレーがかかってるんじゃなくてカレー味のチャーハンだからたまに言われるんだけど、チャーハンにカレーかかってるんですか？違うんです。カレー味のチャーハンなんです。全くないです。家庭にある調味料だけです。醤油、ごま油、元、塩、胡椒、もうまるっきりこれだけ。普通に家庭にある調味料しかありません。これはもう味の素社の味の素。安い素もあるけどね、やっぱり味の素の味の素がいいかな。普通の醤油ラーメンの半ちゃんラーメンの店なんだけど、半ちゃんラーメンよりもチャーハンの方が多いから。チャーハンは重けなんだけどね。半ラーメンとチャーハンのセットありますかって言うけど、うちラーメン屋だからラーメンメインなんで半ラーメンはやってないんです。ラーメンはなんかこここだわってるとかそういうことはありますか？こだわって国産のガラと、それから鳥取大山鶏使ってる。あと煮干しはカタクチイワシの煮干しと、あとマイワシの煮干しブレンドで、煮干しも醤油もそれからガラもそれから背脂も全て上がってきてるから、チャーハンが辛いとかっていうよりもラーメンの方が今値段上げられないから辛いかな。チャーハンはお米屋さんじゃなくて農家の人にから買い付けてるから、よそよりは少し安いんじゃないかな、うちは仕入れが。直接仕入れてるってことですか？そう農家まで行って米屋さんで買うよりも5、6千円安いんじゃないかな、30キロで。千葉のそこに貼ってあるけど、千葉の早乙女っていう品種、東金の方かな。お米屋さん名人がいてさ、その人の作る米だと美味しい。味早乙女使ってるのは千葉で買ってもやっぱり味が違うね。で取れる田んぼによってもお米の味違うらしくて、同じところから買ってても開けた袋によって今日の甘いなとか今日のいまいちだなっていうのがやっぱりお米で炊き上がった時点でも背の割りかな。もしものすごく美味しかった時はね、お米自体が美味しい。ガラもそう、ガラもね飼料餌次第で味が変わるから、作ってるガラはおろしてるところによってガラの味が変わるから、国産使ってても日によってなんていうのね、餌によって臭いガラの時もあるし、すごくもう肉のいい匂いのするガラの時もある。お米はさっきおっしゃってましたけど、実際現地に行かれたりとかもしてるんですか？だって買いに行かなきゃ、だって運んでもらうとさ、運び賃の方が高くついちゃうから、結局その辺で買うのと同じ値段になっちゃう。だから車レンタカー借りて20分とか買い付けして2月分とか30キロ20本600キロ、この辺で買うとね、お米消費税込みで今銘柄が2万1000いくらぐらいなんだけど、多分うちは5000円以上安いんじゃないかな。そうするとただレンタカー代やらお米の精米代やらいろいろか引くと4000円ぐらいかな。それでも安いの。精米所がなくなっちゃったからね、前はバイクで行ってたんだけど、今しょうがないから買った時に千葉の方は精米所が多いんで、半分以上精米しちゃって持って帰ってきて、精米機を置ける場所があればいいんだけどね、やっぱりでっかい精米機に比べてね、家庭用の精米機とか小さいのはね、お米がいびつになる。やっぱり精米機の性能によってね、お米の変わるね。ひどいのになるとお米精米すると赤くなっちゃう精米所もあるし、これはね、かき回してるのはね、ガス代節約なんです。かき回すことによってこれ全部ガラが溶け出すから、こんだけかき回してるともう1時間分ぐらいのガス代節約。そんなになるんですか？だってここまでただガツガツ沸かしてるだけだとこんななかなかならないから、とにかくお金かけないようにしないと、まあいろいろ高いから、ガスも水道も電気も。少し値上げしたりとかそういうことはないんですか？値上げした。ラーメンはもうどうしようもない。ガラが上がって背脂上がって麺が上がって全部上がってくる。特に煮干しが上がって
でこの油もね、もともとはね4000円しなかったの。今6000円から8000円してる。買う場所によってメーカーによって、しかも今ラード1缶しか1軒につき1缶までとかっていう制限かかってる。だから中華街みんなラードがなかなか手に入ってるからやめちゃってるんですよ。でごま油って昔はもう5000台だったのが今ごま油1万3000とか4000とかするところ高いんだよ。カレー屋さんのスパイスが3倍4倍してるでしょ。だから胡椒、うちも胡椒がすごい値上がった。なんかね、いろいろ高すぎちゃってね。今後の目標は病気しない、高血圧、糖尿、いろいろあるから、とにかく倒れないようにしないと思う。日本では多分そこまで支援されてるからない。
とかなと思って。これチー油じゃなくてね、背脂の方。いろいろ洗って大変なんです。
ありがとうございます。朝7時に降りてきて、でまずスープ作んなきゃいけないから、7時に降りてきてスープ作って、それからある程度準備できたら買い出しに、大体お店開くのが10時だから、その頃から行って11時までに帰ってくる。やりがい、やっぱり美味しくできた時かな、ああ美味しいなと思って、そういう時はやっぱり思った通りにね作っても思った通りに味にならないことが多いからね、うまく思った通りの味になった時は嬉しいよね。同じような多分分量とか配合でやっても味変わることが多いんです。だって夏と冬でキャベツ違うでしょ。まず冬別と春別じゃもう食感も違うし味も違うし、餃子なんかは冬別の方がいいけど、この時期の冬別は苦いし、餃子なんか春別でやるとやっぱりだいぶ変わっちゃうし、魚だって時期があってさ、美味しい時期美味しくない時期、缶詰ですら美味しい缶詰の時期と美味しくない缶詰の時期がある。缶詰によってもほら取れた魚によって違う、同じように作ってても脂が乗っててうまみの多いね魚で作った缶詰美味しいし、なんかあんまりもう夏場取れたサバでパサパサしたのは缶詰にしても味が落ちるし、取れた時期によって缶詰ですら味が違うからしょうがないよね。お米も取れたての頃はねしっとりしててあれだし、この時期過ぎてくるともう夏でもうお米はみんな乾燥してくるからパサパサするから水分量も違うし、なかなか毎回みんな同じように作っても同じにならないからね、美味しくできた時は嬉しいかな。これは完璧だっていうのはどのくらいあるんですか？ないよそんなにどうにか80点以上目指すようにしてる。だって持ってきてくれた柄によってもそれでもうね、今日の出来はもうそれ以上どんなに頑張っても良くならなかったり、適当に作ってももう材料が良ければもう美味しくなっちゃったりとか、材料次第だね。美味しいまずいはコーディネートしてるだけだから。7月8月とかって厨房何度ぐらいになるんですか？ここで40度越す。餃子焼いてこっち全部使っちゃうともうここら辺でも42度とか43度とか、こっちで測ると振り切っちゃうから、もう火のそばだから遠いところで測って42度ぐらいな。
美味しいです。はいよ。水蒸気爆発と同じことですね。この中の背脂の中の水分、これに肉の臭みがあるから、よく焼いて水分飛ばして臭みがなくして、じゃないと臭みが出るので、ラーメンに。5時から7時半でラストオーダー。終わってから片して掃除して、それから次の日の仕込みしてってなると10時から10時半ぐらいにシャッターして片付けして、それからあとやっぱりこういうの全部洗わなきゃいけないし、掃除もしなきゃいけないし、でそれから次の日の準備があるから、そうすると大体10時半とかね、10時半に終わって上上がって夕飯の支度して食べる。1時ぐらい寝て6時間は寝てるかな。でもほら週2日休みになってるから、週2日の休みのうちに餃子の仕込みの日はその日1日餃子仕込んだり、いろいろ買い出ししたりとか。日曜日は完全に休むようにしてて、水曜日とか木曜日どっちか休みなんだけど、その時に仕込み行ったり、いろいろ片付けがあったり、どうしても汚れたりね、いろいろ片すものがあるから、その時にまず仕入れ行ってたり片付けたり、いろいろ家の中のこともあるしね、いろいろやってる。日曜日は休みだから遊びに行こうかなと思うんだけど天気悪かったりするともう家でゴロゴロしてた。
夏場はハゼ釣りなんかよく行くかな。ただ去年はもうほとんど釣りできなかったね。6月から大雨降っちゃったし、ハゼみんな高温で死んじゃったし、去年は釣りなかったね。すぐそこの小名木川のところとか、向こうの大島のところでハゼいっぱいいるから。若い頃はね、土曜の夜閉めてから千葉の勝浦とか館山とかよく行ってたけど、最近体力続かないからあんな方に出かけないから、その辺近くでハゼ釣りやって、店閉めてから行って一晩釣りやって、で帰ってきて、で帰ってくると子供がいるから子供連れて遊びに行って、で夜寝て次の日から仕事。はい。そういうのができると楽しいです。よいしょ。はい、いらっしゃい。これ細麺と味噌ラーメンとか冷やし中華とかいうの、東京ラーメンは細麺だから細麺がサクサク入ってあるので美味しい時といまいちい時あるけどな、自分でね売ってる店なら毎回同じに結構できるんだろうけど、麺も工場で移してみるとだいぶ味が変わるから、これが東京ラーメン、こっちが冷やし中華とか味噌ラーメンとかつけ麺。美味しいですね。はい。ちょっと出張できただけなので、初めてです。いろいろネットとかで、ちょっとたまたま来たので、ちょっと言ってみたっていう感じですかね。
ごま油高級
ちゃん成戸です。